私は奏で、日本一のお金持ち高校ソプラノ学園に通う高校1年生ルンルルーン。今日は月に一度の購買の日。1ヶ月のお小遣いは300円しかないけど、大好物のプニパンは絶対外せないよね。本日都合によりお休み。はぁ、購買閉まってる。そんな、どうしよう。今日は購買でパンって決めてたから、いつものもやし弁当持ってきてないのに。しょうがない、お水飲んでお腹を膨らませるしかないか。うん、私の家は超貧乏なんだけど、玉残しを狙ってこの学園に入ったの。苦労してこの学園に入れてくれたお母さんのためにも絶対玉残しに乗ってみせる。詳しくは過去の貧乏少女シリーズを見てほしいプニ。少年団様よ、今日もかっこいい、素敵。この騒ぎはやっぱりソプラノ少年団。お金持ちが集まるソプラノ学園の中でもずば抜けて上流階級のこの4人、ルックスもよく運動神経も抜群、超がつくほどのお金持ちで、この学園の中のアイドル。まぶしい。俺様系リーダーのアルト君。シェフの弁当も飽きたな。お前ら俺に弁当でも作ってこいよ。優しくて王子様キャラの成田君。お母さんの手作り弁当だと卵焼きが甘くて美味しいんだ。ハードボイルドなカイリ君。筋肉作りのために昼はプロテインだな。お金が大好きなカジノ君。学校に板前呼んじゃダメかな。あれ、奏でじゃねえか。こんなところで何してるんだ。何何、本日都合によりお休み。奏ちゃん、もしかして購買に来たの。うん、プニパン買おうと思って来たんだけど、購買お休みみたいで。ん、何の音だ。え、お腹減ったらそんな音が鳴るのか。いけない、お腹の虫が。虫といってもコオロギとかセミとかじゃなくて。お腹からそんな大きな音鳴るんだな。貧乏って大変なんだね。いや、あの、恥ずかしい。それじゃあプニいつでも頼む。いいじゃん、俺たちもまだ昼飯食べてねえし。カナダも食うか。仕方ねえから今日だけおごってやるよ。やった、憧れのプニいつ。うびっくりすんじゃねえか。アルト君、ありがとう。プニーイーツとはスマホで簡単に注文できるデリバリーサービスのこと。プニー、食べたいお店の料理を選んで注文すると、黄色い制服の配達員の人が運んでくれるプニーよ。便利な世の中だな。少し割高になるけど、お金には困ってないからね。そして私のたってのお願いでマックを注文した。注文してから30分も経たずに黄色い制服を着た配達員のお兄さんがやってきた。毎度、プニーイーツです。ご注文のマックの商品です。本当に持ってきてくれた、すごい。あざした。少年団のみんなは普段ファーストフードは食べないらしく、恐る恐る手をつけた。うん、このハンバーガー意外といけるな。下界の食事もまあまあうまいね。かなでちゃんも早く食べな。うん。みんな美味しそうに食べててよかった。さてと、私もフィッシュバーガー食べよっと。あれ、あれれ、私のフィッシュバーガーがない。ほんとだ、奏の注文したやつだけない。おかしいな、店のやつが入れ忘れたのかもしれねえな。残念だったね、奏ちゃん。ほら、俺のポテトやるから、そんな落ち込むなって。5年ぶりのフィッシュバーガーだったのに。たまにはこういうこともあるよね。次の日。おい、かなで、今日もプーニーイーツやるから昼休み中庭に集合な。面白かったから今日も一緒にどう。下界の食事を教えてほしいな。うん、分かった。昼休み。かなでちゃん、またマクドナルドでいいの。うん、昨日食べ損ねたフィレオフィッシュ、どうしてもリベンジしたくて。まあ何でもいいけどよ。じゃあ俺たちはこの一番高いビッグマックにしようぜ。楽しみだな。20分後。プニーイーツです。マクドナルドお持ちしました。あれ、昨日のお兄さんだ。今日も配達ご苦労様です。あ、昨日の兄ちゃんたち、毎度っす。あれ、おかしいな、また奏が注文したフィレオフィッシュだけないぞ。そんなわけ。ほんとだ、なんでよ、もうひどすぎるよ。配達員さん、これ注文した商品全部入ってます。
僕たちはお店の用意したものをそのまま持ってくるだけですんで。そうですか。じゃ、間違いなくお渡ししましたんで。あざしたー。バレたことなくヒヤヒヤしたぜ。高校生のいきなりバレの生意気なんだよ。こっちは汗水垂らして働いてるんで、ちょっとくらい食ってもいいだろ。金も稼げて飯も食えるなんて最高だぜ。少年団様、お昼ご飯ですか？さっき校門でプーニーツを見かけて不思議に思ってたんですけど、少年団様が注文したんですね。学校にプーニーツ呼んじゃうなんてすごい。この二人は同じクラスのエリカちゃんとラムちゃん、二人ともソプラノ少年団の親衛隊やってるの。てかなんでかなでも一緒に食べてるのよ、ずるい。アルト様、こんな貧乏に置いといて、私行きつけの高級フレンチのランチに行きましょう。私は俺たちの知らない下界の食事ってやつを教えてもらってたんだよ。いつもレストランや料亭だから飽きちゃってな。マクドナルドって言うんだって。このハンバーガー結構いけるよ。庶民にしたらマックでも今では高級フードです。贅沢です。私なんか数年に一度しか食べられないのに。やだ、マックが高級ですって。ソプラノ学園の生徒とは思えないわね。その日の夜、お母さん、プーニーツって知ってる？うん、なんかテレビの CM で見たことがあるわね。頼んだ料理をバイクで持ってきてくれるんだよね。ちょっとでいいから、うちにも分けてくんないかね。この人は私のお母さん。ソプラノ学園に通わせるためにすごく頑張ってくれてるんだ。そうそう、最近ね、学校でプーニーツ使ってる人がいて、私の分もおごってくれたんだけど、なぜか私の分だけ注文した商品が届かないんだよね。はぁ、半年ぶりのフィレオフィッシュだったのに食べ損ねちゃった。え？あんた学校で出前食べてんのかい？しかもおごってもらってるって、どんな関係なの？男、女、どっち？ソプラノ少年団っていう学園の有名な男の子たちなんだけど。なんだって、男だって？かなで、あんた男に飯を食わせてもらってるのね。よくやったわ。玉の輿は目の前ね。苦労してソプラノ学園に入れた甲斐があるってもんだわ。かなで、そのまま押して押して突き進むのよ。お母さん。その頃少年団はプーニーツめっちゃ便利だね。いろいろ開拓していけばランチが充実しそうだね。いつも高いものばかり食べてるから、たまにはこんな下界の食い物もいいよな。それにしても奏の分だけ届かないとか、不自然なミスが多いところはなんか引っかかるな。そうだね、レシートにはきちんと書いてあるのに。ちょっと調べてみるか。賛成。それにしてもやっぱりここのカルボナーラは絶品だな。あれ、あの黄色い制服ってもしかしてプーニーツ？こんな高級店の料理も出前してるのか。プーニーツってで下界だけのシステムなのかと思ってたけど、何でも運んでくれるんだな。ってことは翌日。みんな今日も誘ってくれてありがとう。お前いつも下界のもんばっか食べてるから、今日は上流階級のランチをご馳走してやるよ。少年団のみんなはすっかりプーニーイーツにハマったみたい。毎日おいしいものが食べられるなんて幸せすぎる。帰ったらお母さんに今日も無事におごってもらえたって報告しなきゃ。いつも行ってるイタリアンレストランでも配達してるみたいでね、かなでちゃんにも食べてほしいなって思って。あ、イタリアン、人生初の生ハム。かなでちゃん生ハム食べたことないの？マジ？プーニーツです。お兄ちゃんたち毎度。いつものお兄さんだ。今日もわざわざありがとうございます。あれ、本当だ、配達ってお店ごとじゃないんだな。そうっすね、エリアごとに何人かいて、近くにいるやつが注文入ったら仕事するみたいな。俺この辺り担当なんで、じゃんじゃん注文してくださいね。じゃ、またお願いします。ご飯？腹減ったぜ。サラダにマルゲリータ、ピザに、あれれ、生ハムがない。そうそう、なんかソーセージの数も少ないような。本当だ、注文画像の半分しかない。うげえ、ステーキも真ん中が減ってるような。なんか変だな。一番美味しい真ん中がなくなってるポニー。やっぱりない。
私の生ハム初体験。かなでちゃん、今度イタリア行ったらいっぱい買ってきてあげるから。足りないソーセージ、来ない生ハム、虫食いのステーキ、注文したものがまともに届かない。しかも今回はマクドナルドじゃなくて高級イタリアンだぞ。ミシュラン一つ星のあの店が注文を間違えるなんて絶対ありえない。おかしいな。確かにこれはもしかして。その頃中間試験が終わって、そろそろあいつらが注文してくると思ってたけど予想的中だったね。注文入るまで時間潰したり、遠い店に行くの面倒なんだよ。ソプラノ学園の近くにいたら近場の店に注文してくれるから効率よく稼げてラッキー。それにしてもあのレストランのステーキめっちゃくちゃうまかったな。ソーセージも皮パリッパリで本場の味って感じだったし、ちょっと食べ過ぎたから一休みしていこう。この調子で毎日注文お願いします。金持ち坊ちゃんたち1週間後。あ、配達の依頼か。どれどれ。またあの高校生だ。しかも今回は寿司。最高。待っててね、高級お寿司ちゃん。配達頼んだよ兄ちゃん。大事なお得意さんだからよ。任せてください。特上おにぎり5人前、確かに受け取りました。あざした。よろしくな。さすがソプラノ学園のお坊ちゃんだぜ。高校生のくせに特上おにぎりなんて生意気だっつーな。これはお兄さんが味見しないといけないな。あいつらに渡す前にちょっと内容確認させてもらいましょうかね。よし、体育館裏なら誰も来ないだろう。しめしめ。うわー、これは夢にまで見た超高級寿司屋の特上おにぎり。ネタが光ってるぜ、まぶしい。さすが特上おにぎりプニ。じゃあまずは大トロからだな。これうまそうだ。いただきます。あお。なんだこれ、わさびが。高級寿司屋のくせにわさびの量間違えてんじゃねえの。喉が文句言ってらんねえ。飲み物をなんか飲まねえと喉が。赤だし味噌汁か、しょうがねえ、これでいいや。なんだよ。ああ、それはハバネロが大量に入った赤だしプニね。うげえ、もう無理。誰だ。やっぱり犯人はお前だったんだな。お前らは。美味しかった。たっぷりわさびの入った特上握りの味は。やっぱりわざとわさび入れてたのか。注文の時寿司屋に頼んでわさび大盛りにしてもらってたんだ。あそこは小学校からの行きつけの店でね。なんでそんなこと。なんでって理由わからないの。そもそもなんで配達員のお前が俺たちが注文した寿司を食べてるんだ。それ寿司桶を落としたから中身が無事か確認しようとしただけで。そんなことよりなんでここに俺がいることが分かったんだ。ほら、このプニマーク見て。これ今注文してる商品がどこにあるのか分かるようになってるんだ。ほんとだ、プニが学校の中で点滅してる。え、今のプニの場所まさにこの体育館裏を示してるだろ。なんだそれ、そんなシステムなんて俺知らない。あれ、配達員してるのに知らなかったの。プニーイーツはお客さんのために今月から新サービスを開始したんだよ。この間ニュースでやってた。なんでも注文した商品がなくなったり量が減っていたりするクレームが最近相次いでいるらしいんだ。プニーイーツは父の取引先で社長が困ってたから僕がシステム開発を手伝ってあげたんだ。最先端の電波を使ってるから1メートルの誤差以内で場所を特定できる優れものなんだよ。さすが秀才成田、すごいプニね。つまり配達員の居場所がバレるってこと。そういうこと。あんたはこれまでも注文の商品を受け取って
配達前にこっそりつまみ食いしてたってわけだ。それじゃフィッシュバーガーも今日の生ハムもお兄さんがこっそりつまみ食いしてたってこと？許せない、食べ物の恨みは怖いわよ。謝ります、ごめんなさい。ちょっとくらい食べてもバレないだろうと思って、悪気はなかったんです。悪気ないやつは何回も何回もやらねえんだよ。バレてなかったら多分ずっと続けてたよね。謝ったって許さないんだから、私の生ハム返してよ。かなでちゃん落ち着いて、今度買ってくるから。まったくいい大人が、しっかり反省しろよ。はい。その後、配達員のお兄さんはアルト君たちに細かく事情聴取されて、今までの配達分の全額を弁償することになった。お兄さんが勝手に袋を開けて物色してたなんて思ったら、さすがに気持ち悪いもんね。これ、わさびを取り除けば食べられるわよね。お母さんに持って帰ろうかな。食べ残しのお寿司はやめる、プニ。そして体育館裏で注文分のお寿司をつまみ食いしている動画が SNS 上に上がり大炎上。デリバリー配達員の盗み食いの瞬間。実は配達のお兄さんを怪しんでいた成田くんはこっそりその様子を撮影していたらしい。その動画がプーニーイーツの会社の人にバレて、配達員はクッになったんだって。会社からは損害賠償を請求されてるらしいけど、お金がないから逃げ回ってるらしい。なんでバレちゃったの？お金もないし、ただ飯も食えないし、もう最悪だよ。数日後、プーニーイーツブームも去ったので、私はいつも通り家から持参したもやし弁当を食べていた。注文した料理をこっそり食べちゃうなんて信じられない。悪いことしたら絶対にバレて怒られるんだから。生ハム、まだ言ってる、プニ。またそんな貧乏くさい弁当食べてんのかよ。あ、アルト君、これも立派なお弁当だよ。毎日もやしだけど、味付けはいろいろ工夫してるんだからね。外科医の食事もいいけど、奏がいつも食ってるその弁当も一回食べてみたいな。そうだ、今度俺の分も作ってこい。え、私の手作り弁当？わ、わかったな、約束だからな。しょうがないな。重大告知。なんと前回大好評だったソプラノ漫画の限定グッズ第2弾が全国のファミリーマートで販売決定。今回もガチャ形式、全部コンプリートしたいぜ。ブロマイド12種類とステッカー5種類の限定販売。ブロマイドは全て今回限定のオリジナル書き下ろしイラストだ。ステッカーはなんと懐かしのあのシーンも。シークレットはどんなイラストなんだ、教えてくれ。販売期間は12月25日月曜日から1月31日水曜日の1ヶ月限定だよ。ゲットした人はコメント欄やツイッターでぜひ教えてくれよな。全種類コンプリート必須プニー。カナデです。アルトです。動画を最後まで見てくれてどうもありがとう。なんであれがバレねえと思うのか。バレなかったとしても絶対やっちゃいけないことだしね。カナデがこんなに長く怒ってるのも食い物絡みだからだな。食べ物の恨みは恐ろしいのだ。よかったらみんな動画の感想をコメント欄で教えてくれよ。ネットボタン、チャンネル登録、ベルマークの通知もオンにして、これからも応援よろしくね。また次の動画で会おうぜ。